はい、皆さん、毎度も温泉のタマさんです。カズマです。よろしくお願いします。お願いします。本日はですね、愛知県にある駒寺、駒ハイ寺って呼ばれているところですねに来ております。こちらも本当に山奥にある、もう倒壊してる、まあ、お寺のあった場所なんですけれども、最盛期の、ね、700、800人の修行僧がいたっていうところなんですが、もう今は完全に建物が倒れてしまって、ちょっと、もうちょっと静かめに まあ建物が倒れてしまって、もう今もう誰もいないんですけれどもまあ言われとかはないんですが、やっぱり廃墟というところで、まあ噂が立ってるんじゃないかなと思いますので、探索の方行ってみたいと思います。はい、はい、じゃあサプリの摂取していただきたいと思います。はい静かに行きます。いただきます。ごちそうさまでした。はい、じゃあ行く前の握力測定ですね。はい、頑張りたいと思います。すい60.1 です下がりますじゃあ行きましょう。今日はね、登山になるらしいんで、ウエイトなしにしました無理っす登山は特別ゲージが広がるようなことないな、さすがに。山奥すぎるですかね。なんかね、面白いイラストを AI が描いてくれるから ね本当になんかあるんですかね。ただの山道ですけど、今のところね。これ何にもなかったらカズマは後で説教ね。いや、いろんな、そう、正確な道が出てこなくてですね、ここ多分この辺で来てます。今本当に多分でしょおおそれっぽいの、それっぽいとしかないんだけどがっつりお地蔵さんがヘリカプターです。移設かなんかしたのかな、えらい綺麗に。まあなんか出土したとかなんすかね。ちょっとさすがにこれ落ちしたくないな。ちょっと俺これ見てるからさ、あんまり周り見てないから、ちょっとなんかあったら教えてみて。ちょっと足を踏み外したら、あ、危ないですよって言いますわ。ゲージがやばいやばい、結構上がった。3分の2ぐらい迷ったの。ここでそれはガチくないですか。なんかちょっと開けてきたですね。あれじゃ石垣あるじゃん。石垣ですね。建物があった、この辺建物だったのかな。なんかあったんだろうね。でもなんかほら、上の方広場みたいになってるから。あ、めっちゃ倒壊してるわ。ああ。ちょっと見にくいけど、もう上まで行けば。で、ここなのか。これが合ってんだね。よかったね、カズマ説教じゃなくて。道合ってました。あ、これよくあるやつね、キリスト教の。しない。しない。何をしないの。あ、キリスト教しないの。仏教だもんな、一応寺だから。あ、なんか狛犬いるよ。ああ、もともとこう、え、反門とか。狛犬ってさ、石じゃん。これ木だよ。木か。わ、すごい。まあ、なんか落書きが。めちゃくちゃ落書きすごいね。引っていって、こんなとこまで来ようするな。な。あかんで。もうそういうさ、セフとかちょっかい出すの本当やめてほしいんだけど。見ている。見てるって言ってる。見ている。いや、怖いよ。それは怖いよ。すいません。狛犬さんが見てんのかな。お邪魔します。これ何？え？お、え、とんでもない切り株じゃないですか。これはやばいでしょ。
わかる。これ人。これ切り株の俺と比較すればわかると思うんだけど、俺何人入れるかわからない。4メーターぐらいあります。長い方で。やばいよねこれ。すんげえでっかい木槌あるし。ね、神のなんか木嘘とか木。何あの誰が触れるのあんなの。すごいね。いやでっか、これすごい。どんな大きさの木だったの？世界樹か。ちょっとこれはすごいな。あの全くジャンル違う動画になるんだけど、ちょっと感動するね。これぜひこう生えてた時見たかったな。見たかったな。いや本当これは。仕上がらんでしょ木製と。俺これだけでも今日来たかっちゃって。すごいな。もう趣旨変わっちゃってますけどね。いや頑張ってハーハー動画撮った価値があるよ。いやーすげえこれは。ちょっと感動する。あーでも両方ともお地蔵さん首が取れちゃってる。あ本当だ。なんか掘ってあるんだけどもうわかんないですね。うん、ちょっとわからんで、ほら印鑑とかで昔のすごい文字あるじゃん。あ、はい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 、ああいう文字っぽいね。ああ確かに。超頭だけ。パズマ。カズマって。お前なんか呼ばれてんじゃね？僕あの車の鍵持ってるんで今から帰っていいですか？お前ちょっと一人検証してこいや。いやあのガチで今日は僕あのダッシュで車戻りますよ。いやちょっとお前やった方がいいんじゃない？いやマジでマジで。ここはねあのガチで戻りますよ僕。だって呼ばれてんじゃん。残ったらダメでしょうよ。なんで逆切れしてんだよ。あすごい。すごいすごい。あこれ倒壊しちゃってんね完全に。だいぶでっかいのがあったんだろうな。私は一つが欲しい。何をカズマが欲しいの。いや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 。あげます。じゃああの今日お疲れ様でした。いやいやこれこれマジでカズマやろうよ。いやいやいや。だって求められてんだもん。俺じゃないって。いやいやいや。逆に俺がいたら怒られそうだ。僕が残ったらむしろダメですよ。じゃあせっかくね、カズマ呼んでもらったということで。いやいやいや。今日はね、ちょっとカズマに一人検証してもらえると思いますんで。お疲れ様でした。じゃあ、準備したいと思います。よろしくお願いします。はい、じゃあですね、今日はカズマがですね、ご指名があったので、一人検証。久しぶりにね、やってもらおうと思いますんで、よろしくお願いします。じゃあ、俺ら帰るんで。お疲れ。マジかよ。お疲れした。それを私に持ってきてください。らしいです。それを私に持ってきてくださいって。まだ何も聞いてないですけどね。じゃあ、やりたくないけど。始めたいと思います。どうしようこれ同時な方がいいのかな、まあ、とりあえずいつも通りスピードまず出ますね。なんか音が小さいな。ボリューム何だろう。すごい音小さいですね。なんかすごい早口で喋ってる感じですね。どなたかお見えですか？お、びっくりした。見えるかな？結婚だそうです。あの、血の方じゃなくて、あの、エンゲージの方ね。え、どういうこと？なんかすごい喋りますね。男性。びっくりした。
披露させて、もう見えてないかな、これ。何かを披露していただけるということなんですけれども、何かしらアピールしていただけますか。ゴーストチューブもこれ何を、こういった音を拾ってるわけじゃないらしいので、僕の声とかこういったのはノイズ扱いなのか拾ってないみたいなんで、何に反応してるかちょっとわからないですよね。まあ、でもさっき名指しされましたしね。まあ、ご指名いただいたってことで、何かしら僕にこう聞いてもらいたいこととか見せたいものとかあるんでしょうか。ちょっと止めますね。気のせいかな。どなたかお見えになりますか。もうそろそろお時間ですんで終わりたいなと思うんですけれども、最後、まあ、披露したいとおっしゃってたことが何かあれば。こっちは急に音戻ったな。そろそろ僕帰っても大丈夫ですかね。もうだいぶ帰りたいんですけど。ちょっとメガネもだいぶ曇り気味ですし。何かお話ししたいことはありますか。もう一度お願いします。なんかすっごい雑音が入りましたね、今。なんだろう。ちょっともうそろそろお時間になろうかと思いますんで、一旦これで終わりたいと思います。奴隷だそうです。どういうこと？もうちょっと怖いんで終わりますね。大丈夫かな。ちょっと早めに帰りたいと思います。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでした、ご指名。もう怖すぎて正直ちょっと記憶があやふやになってきたんですけど、ちょっとスピも僕の扱い方が悪かったのがちょっと音が小さくてね、まあピンマイク近づけてたので多分音は拾えてると思うんですけど、まあ喋ってるんですけどほぼ男性で何言ってるかちょっと分かんなかったっすね。でゴーストチューブの方ですね、問題は。ガチの指名の後だったじゃないですか。本当嫌だった。でまあ、初めてこうしばらく何もだったんですけど、披露したい、何をって出まして、でまあ何をってなるんですけど、その後ちょっと反応なくて、で今度結婚って出まして、お前めちゃめちゃラブじゃん。お前ラブじゃんと思うじゃないですか、と思うじゃないですか、終わりがけ奴隷って出まして、愛の奴隷っていやだいぶ病んでるんですよね。ヤンデレさんでラブ。ただやっぱスピモにやっぱ集中しちゃうんですよね、ずっと音鳴ってるから。でこっちでボソッといきなり喋られるから、うん、むっちゃくちゃ怖い。あれね、多分ね、俺むっちゃくちゃ怖い。一回やっても多分怖かったんだろうな。だから喋るためにこうやって、うん、何言ってるか分かんないっすねって言ってる間にこっちでボソッて言うからピクッてしてから画面見て、って余計になるっていう。いやね、普段のね、俺の積もり積もった恨みがねついに爆発した回ですんで、今回もう本当に意味わかんないですから、すぐ帰りたい。ちょっとね、皆さん楽しんでいただければ幸いです。本日の主役はカズマです。イエーイ。本当にあるの。もうだいぶ焼けくそだったね。もう早く帰りたいの。帰るしかよ。もうだいぶ触れたかな。雑風だね。いただきます。
構ちゃんと触れてましたね。美味しい。じゃあね、締めの握力もカズマにやってもらおうと思うんで。ちょっと何言ってるか意味わかんないですよね。じゃあいきまーす。どうだ、見えないや。 52.2。 おお、まあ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 出るじゃないですか僕、ね、カズマ結構いけるじゃん。俺のなんかへこんでる時に40代とかより強いです。まああの息測ってないからわかんないんですけどね、これ。まあ、これからもカズマにはちょっといろいろ活躍してもらおうと思いますんで、よろしくお願いします。車係に戻ります。動画の方ですね、何か映ってたよとか何か聞こえたよということがありましたら、コメント欄の方によろしくお願いいたします。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。またね。帰りたい。